今日のお話はね、夏休みはバーチャルツアーで、待ちに待った夏休みの家族旅行です。今年はやっと飛行機で遠くまで行けるな。今年は沖縄に行くぞって楽しみにしてたんですが、実はキャンドルナイトを頑張りすぎてウルフがダウン。残念な、みんなにバーチャルツアーを計画したよ。さあさあ、みんな装着して。羽田空港から登場するよ。え？飛行機に乗るところからですか？本日はドーナツエアラインにご搭乗ありがとうございます。機長の中村太郎で。うお、すごい。青空に雲がいっぱい。玄之介、みんな、ちゃんと聞いてよね。シートベルトは腰の位置でお締めください。はいさーい、ベンソーレ。いつの間にか日焼けした太郎ちゃんがシーサーに乗ってお出迎え？さあさあ、これからみんなにシーサーの紹介をするよ。昔、沖縄南部の八重瀬町では火事が相次いだので、町民は途方に暮れていました。そこで風水師に相談したところ、獅子の像を作って八重瀬岳の方角に向かって設置すれば、火事は収まると助言を受けたのです。教えを受けた町民たちは、風水師の言う通りに獅子の像を作り設置したところ、本当に災いが収まったそうです。もともと火にまつわる災いから守ってくれる守護神だったシーサー。それからというもの、沖縄には悪い邪気から身を守る役目として自然とシーサーを置くことが習慣になりました。口を開けているオスは沖縄の悪霊を追い払ったり噛みつきます。口を閉じているメスは幸福を呼び込み、今ある幸せを逃さないようにするそうです。右側にオス、左側にメスを置くことが正しいとされています。その方角は鬼門である北東。また火の被害から家を守る場合は南に置くと大きな効果を発揮すると言われています。へえ、なんて素晴らしいお話なんでしょう。ほとんどはウルフからの受け売りだけどね。それじゃお待ちかね、これから沖縄の町や海を紹介していくよ。まずはじめに美ら海水族館だ。太郎ちゃん、すっかり沖縄気分でお腹がぐるぐるなってきちゃいました。じゃあ簡単にソーキそばを作ろうね。急ぐからインスタントラーメンの上に豚の角煮を乗っけるよ。トロピカルなマンゴージュースもお願いします。みんなできたよ。さ、VR ゴーグル外してね。お蕎麦を食べられないよ。キキララ、いつまでも踊っていたら伸びちゃいますよ。今日も見てくれてありがとう。早く本物の旅行に行きたいですね。じゃ、来週まで。バイバイ。